ソリハシシギは、チドリ目クシギかソリハシシギ属に分類される鳥類の一種。ユーラシア大陸の高緯度地方で繁殖し、アフリカ大陸からインド、東南アジア、オーストラリアの沿岸部で冬を越す。日本で見られる数は多くないが、旅鳥として各地に現れる。春は4から5月頃北へ渡る途中にトライし、秋は8から10月頃南へ渡る途中トライする。秋の方が、 個体数が多い。シギの中では小型で体長22から25センチメートルほどである。翼体長は57から59センチメートル。体に対して長く上に沿ったくちばしを持つ。くちばしの色は黒で、基部は高褐色。成長夏場は,は体上面が肺褐色。下面が白色で胸に肺褐色のブッチがある。足は短く透光色。 冬はになると、胸のブチがなくなって、対火面がより白くなり、足の色が淡くなる。自裂風切りの刃先が白く、飛翔時には白い帯のように見えてよく目立つ。私有動色である。干潟で誤解を採食中のソリハシシに批判食期には、主に海岸地方の干潟、浅瀬、砂浜、川口や海岸近くの水田に生息する。内陸部の湿地で見られることは稀である。 非繁殖期は、単独か将軍で生活する。繁殖期は、湿地、草原、ツンドラ地帯などに生息する。サデイチを活発に動き回り餌を探し、昆虫や小型の甲殻類を食べる。繁殖期は5から7月で、地上のくぼみに餌草し、普通4、卵を産む。放卵期間は22から24日である。ピリピリ、ピーピー,ピーと、口笛のような声で鳴く。 ありがとうございます。